はい、どうも、横浜囲碁サロンの藤森です。本日もお越しいただきましてありがとうございます。さあ、今日も囲碁サロン終わったんだね。動画の方撮っていきたいと思いますけども、いよいよ今日で601本目ということで、ありがとうございます。本当にね、気がつけばもう600本超えてきました。まあ最初100本上げれたらいいななんていうことでね、思ってたりもしたんですけども、気がつけば、まあ、10月2019年の10月1日から始めましたんで、まああと1ヶ月ちょっとやればね、丸々2年ということで、まあ本当に一本一本はね、大したものあげれないんですけども、まあ継続することでね、コツコツとやっていく仲間が増えていく感じがね、私としても非常にね、嬉しく思っております。ということで、今日も手筋講座ということでやっていきたいと思います。さあ、どうでしょうか。これ黒番なんですけども、まあなんとなくこのまま終わってしまってもおかしくないようなね、局面ではあるんですが、黒からうまくやると手にすることができますよということで、まあどんな手があるかね、攻め合いの手筋ですね、見ていきたいと思います。はい、ではゆっくり考えたい方、また動画を止めて考えてみてください。はい、では答えの方を見ていきたいと思います。さあ、これはね、まずね、さあ黒番で、まあ、ここ絞る筋はね、一番最初に思い浮かぶかなと思うんですけども、こんな風に言ってね、で攻め合いスタートということなんですが、これはね、この攻め合いは、まあ、目を持たれて、これ目あり目なしの形なんですよね。うん、白が1眼ありますから、この後ね、黒はここ入っていくためにこう行くんですけども、これも跳ねられて、入っていけないんですよ、ここでね。入るとドカンと取られてしまいますから、これはね、失敗ということになります。なので、ここはね、跳ねて絞っても良くないよ、ということで、さあ、いよいよ正解見ていきたいと思います。これ結論から言うとですね、実はまあ、無条件はちょっと無理なんで、こうにしてうまく手にすることができるということになるわけですね。ということで、正解はこちらの跳ねる手が正解ということになります。さあ、これに対してですね、白が、まあ、ここを当たりにしていきたいんですけども、その時に、ここに、こうに弾く手があるわけですね。これで、まあ、白がこちらを取れば、もうここを隅を当たりにして、まあ、こうのスタートということになりますね。はい。まあ、なので、白地かなと思ったところがこうになるので、黒としてはこれで大成功ということになるわけです。はい。ということで、これ跳ねれば、白が例えばですね、あとこうやってさっきみたいに、じゃあ、目やり目なしの攻め合いにしたらどうかと思うわけですけども、ここでまたうまい手があって、ゆっくりこんな風に攻め合いに行ってしまうとですね、これはこんな風にね、来られていて、ちょっとこれはこうにならないんですよね。もうこんな風に打っても取られて、やっぱり入れませんからね、いつまで経っても。なのでこれは良くないんですけども、このように来ればですね、今度はこちらを逃げます。すると、やはりこちらに押さえた時に、このように打ちまして、こうになるんですね。はい。で、こちらを押さえる手はもうすぐ当たりでね、自分が攻め合い負けてしまいますからね。ということで、そう、目を持つと今度は下がる手がうまくて、白からちょっと打つ手がないよということになるわけです。はい、ということで、さあ、ここでじゃあ最後1個かな。白がじゃあ、この時に押さえたらどうか。これもまたね、ちょっと難しいんで見ていきましょう。これもやはり、絞っていく手はうまくいきません。こんな風に絞ると、やはり繋いでも当たりと、打たれて取られてしまいますね。ですから、ここでちょっとした妙手で、やはりこの時にこうに粘る形が、大事な一手ということになるわけです。で、ここで、ここに入れないのが味噌ですね。味噌って味噌汁の味噌じゃないですよ。ね、ポイントですねっていうことですね。ここに入れないのがもう要はね、大事なポイントということで、ここで白が、ここに取ってくれば、こちらに当てて、うん。で、これでもう、取れませんからね。こっち取るとボーンって取られてしまいますので、やはりここのコア争いが始まるよ、ということになります。ということで、これね、ちょっと気がつきにくい実践だとね、うっかりしやすいんですけども、まだまだここで粘っていく筋があるよ、ということになりました。はい。ということで、本日はこのあたりにしていきたいと思います。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。毎日ですね、いろいろな動画を上げておりますので、ぜひともチャンネル登録、並びに高評価、よろしくお願いいたします。おかげさまでもうすぐ2周年。2年間まずね、走り続けることを目標に、ここからも頑張っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。